冷蔵庫が食品を新鮮に保ってくれる冷凍庫に入れておけば絶対に安全だ、そう信じていませんか？果たして本当にそうでしょうか？今この瞬間から皆さんのその常識は根底から覆されることになるでしょう。ある秋祭りの日、10人の家族が集まって食事をしたところ、7人全員が死亡した、そんなおぞましい事件がありました。原因は冷凍庫の中で静かにゆっくりと繁殖したカビ毒素でした。どれほど高温で加熱しても決して消えることのない猛毒です。信じられないと思うかもしれません。しかしこれは紛れもない事実です。この恐ろしい話の詳細は本文で詳しくお伝えします。皆さん、今日のこの動画は何があっても最後までご覧ください。安全だと信じていた冷凍庫の中の食品がどれほど命取りになるのか、そしてどうすれば私たちの大切な家族を守れるのか、そのすべての答えがここにあります。こんにちは、予防医学の専門家、木戸彩子です。私は30年以上にわたり、大学病院や研究機関でシニアの健康と生活習慣病を研究してきました。その中で、ある衝撃的な事実に気づいたのです。最も危険なのは、私たちがこれだけは安全だと信じきっている日常の些細な習慣であるということ。こうした命を守る情報を見逃さないためにも、今すぐにチャンネル登録ボタンを押してください。そして、いいねと通知設定をすべてにして、あなたの人生を守る健康情報を必ず受け取ってください。それでは始めましょう。まず1つ目、1年以上冷凍庫に保管した食品の恐れるべき真実をお話しします。冒頭でお話ししたあの痛ましい事件についてもう少し詳しく掘り下げてみましょう。なぜならこの話の中にこそ皆さんが知るべき全ての警告が詰まっているからです。2020年10月、東北地方秋田県のある町でのことでした。秋祭りの日、祖母から孫たちまで10人の家族が1年ぶりに集まりました。祖母の幸子さんがな82歳は孫たちのために特別な料理を準備していました。それは山菜おこわでした。実はこれ1年前の秋祭りで手作りし冷凍庫で大切に保管しておいたものだったのです。孫たちが大好物だったからです。幸子さんはこう考えたのでしょう。冷凍庫でおいたんだから大丈夫だ。1年くらい平気よ。それに熱々に蒸し直せばいいじゃないか。実際幸子さんはそのおこわを蒸し器に入れ30分以上かけてじっくりと加熱しました。湯気がもうもうと立つ温かいおこわです。家族全員が食卓を囲みました。そのうち7人がおいしいおいしいとそれをいただきました。残りの3人は食欲がないと言って他のものだけを食べました。その日の夕食までは本当に幸せな時間でした。しかしその夜、真夜中を過ぎてから悪夢が始まりました。おこわを食べた人たちが次々とトイレに駆け込み始めたのです。激しい嘔吐と腹痛でした。明け方4時、事態は深刻化、7人全員が病院に救急搬送されました。しかし、すでに手遅れでした。翌日までに5人が息を引き取りました。集中治療室で治療を受けていた残りの2人も、容体が急激に悪化し、1週間以内に結局この世を去りました。その料理を食べなかった3人だけが生き残ったのです。地元の保健所が直ちに調査に乗り出しました。食中毒か、誰かが毒を入れたのか、農薬や殺虫剤か、あらゆる可能性を調査しましたが、全て違いました。そしてついに明らかになった原因がこれでした。アフラトキシンという最強クラスのカビ毒です。それも致死量を何倍も超える量が検出されたのです。この毒はどこから来たのでしょうか。そう、まさしくあの1年間冷凍庫の中でゆっくりと静かに育っていたのです。ここで私たちが絶対に知っておくべき真実があります。第一に、冷凍庫は細菌やカビを殺しません。単に休眠させるだけです。まるで冬眠するクマのように活動を一時停止させているに過ぎません。第2に、冷凍庫の扉を開け閉めするたびに庫内の温度は上がります。消費者庁の調査によると、扉をわずか6秒開けるだけで元の温度に戻すのに30分近くかかるといいます。その温度が上がった瞬間に眠っていたカビが目を覚まし、少しずつ、本当に少しずつですが毒素を作り出すのです。第3に、これが1年間で何百回と繰り返されるとどうなるか。毒素が蓄積されます。
最初はごく微量ですが、時間が経つにつれて塵も積もれば山となるのです。そして最も恐ろしいのが第4の真実です。このアフラトキシンという毒素は加熱しても絶対に消えません。100度で30分煮込もうが180度で揚げようが全く関係ありません。一度生成されてしまった毒素はどんな調理法でも除去できないのです。さらに衝撃的なのはこの事件が初めてではないということです。2017年にも北海道で同じような食品により一家3人が死亡しています。あの時も冷凍庫に長期保存されていた食品でした。原因は同じカビ毒でした。それでも人々は冷凍庫は安全だという神話を捨てられなかった。だから数年後、より大きな悲劇が繰り返されてしまったのです。あれは稀な例でしょう。うちは大丈夫、そう思っていませんか？いいえ、違います。厚生労働省の資料を見ると、日本でも食中毒のリスクは常に存在しています。冷凍食品の推奨保存期間が定められています。加熱していない生の魚は最大でも2ヶ月から3ヶ月です。加熱済みの魚はわずか1ヶ月、ハムやソーセージなどの加工肉は1ヶ月から2ヶ月です。ところで、今、ご自宅の冷凍庫を開けてみてください。いつ入れたか全く覚えていない食品はありませんか？1年、いや、2年も前のものが眠っていませんか？私もありました。冷凍庫を整理していたら、3年前のタッパーに入った何かが出てきたんです。凍らせておけば大丈夫と、私も心のどこかで思っていたのです。でも、皆さんも今、お分かりでしょう。冷凍庫は、時間を止める魔法の箱ではありません。ただ腐敗を遅らせているだけなのです。では、どう解決すべきでしょうか。第一に、今すぐ冷凍庫を開けてください。1年以上経った食品があれば、どんなに惜しくても捨ててください。皆さんと皆さんの家族の命より大切な食品などありません。第2に、今後冷凍する際は必ず日付を記入してください。マジックでビニールに直接書く、シールを貼る、25年10月23日このように具体的に書くのです。第3に、せめて3ヶ月に一度は冷凍庫を整理してください。古いものから先に取り出して使い切る。これを徹底するだけでリスクは激減します。しかし、1年経った食品だけが危険なのではありません。皆さんが毎日何気なく言っているある習慣は、たった1日、いや、数時間で食品を細菌の塊に変えてしまう可能性があります。2つ目、一度解凍した肉を再び冷凍庫に入れる習慣です。これ、本当に多くの方がやっていますよね。私も昔はやっていました。夕方のために肉を取り出したのに、急に外食の予定が入ってしまった。あるいは、思ったより量が多すぎて余ってしまった。もったいないですよね。だから、また冷凍庫に戻します。大丈夫だろうと思いながら、しかし、これこそが、細菌を爆発的に増殖させる、最も危険な行為だったのです。実際の研究資料を見てみましょう。ある食品科学研究所の田中教授が言った実験結果です。冷凍肉を取り出して解凍すると、どうなるか、眠っていた細菌が一斉に目を覚まします。温度と湿度さえ合えば、30分で2倍に増えます。1時間なら5倍から10倍、2時間もすれば数十倍に膨れ上がります。具体的な例を見ましょう。生の魚を室温に置き、大腸菌の数を測定しました。最初は 1g あたり1万個程度でした。2時間後、12万個に増えました。3時間後、100万個を超えました。100万個がどれほどの数か、ご存知ですか？専門家が腐敗が始まったとみなす基準値です。わずか3時間で、新鮮だった魚が腐り始めてしまったのです。しかし、ここで終わりではありません。このように細菌が数十万個に増えた肉を、再び冷凍庫に入れるとどうなるか。細菌たちは再び凍って眠りますが、死んではいません。そのまま生きているのです。そして、次にまた解凍するとどうでしょう。すでに数十万個に増えた細菌たちが、再び目を覚まし、そこからさらに増殖を始めます。想像できますか？最初よりも数百倍、数千倍も多い、まさに細菌の塊を調理することになるのです。実際に2021年、四国地方のあるご家庭で、こんなことがありました。鶏のもも肉を解凍した後に、再び凍らせる、これを2度繰り返したそうです。そして唐揚げにして食べたところ、家族全員が食中毒にかかりました。幸い、
病院で治療を受けて回復しましたが、数日間、高熱と下痢で本当に大変だったそうです。食品医薬品安全所が、なぜ冷凍食品の包装に、解凍後の再冷凍はしないでください、と表示するよう義務付けているのか、今ならお分かりでしょう。さらに恐ろしいのは、肉の質も完全に損なわれることです。肉を凍らせて解凍すると、ドリップと呼ばれる水分肉汁が抜けてしまいます。再凍結すると、さらに水分が失われます。すると、肉はパサパサになり、風味が落ちます。それだけではありません。体に良い不飽和脂肪酸が、体に悪い飽和脂肪酸に変わってしまうのです。動脈硬化など心血管疾患のリスクが高まるわけです。では、どうすればよいのでしょうか。答えは簡単です。冷凍する前に1回分ずつ小分けにして保存することです。例えば、豚バラ肉を1キロ購入した場合、一度に食べる 200g ずつ5つの袋に分けてください。それぞれビニール袋に密封し、日付を記入して冷凍します。こうすれば必要な分だけ取り出して使えます。余ることがなくなるので、再冷凍する必要もありません。もし万が一解凍したのに調理できなくなった場合は、絶対に再冷凍しないでください。冷蔵庫に入れ、2日以内に必ず調理して食べてください。2日経ったら、もったいなくても捨てる勇気が必要です。健康が何よりも重要です。3つ目です。冷凍肉を室温で解凍する習慣です。朝起きて、夕飯のおかずに使う肉を冷凍庫から取り出します。そして、キッチンの調理台の上に、そのまま置いておきます。夕方にはちょうどよく解凍されているだろう、と思いながら、私もずっとそうしていました。私の母も生涯そうしていました。しかし、これがまさに、細菌を最も早く増殖させる危険な方法だったのです。東北大学和食調理学科の渡辺教授の実験結果を見てみましょう。冷凍したアジを室温に置き、時間別に大腸菌の数を測定しました。最初、取り出した時は、ほとんどゼロでした。しかし、1時間後には5万個に増えました。2時間後には32万個。3時間後には100万個を超えました。腐敗が始まったのです。なぜ、こんなにも早く増えるのでしょうか。室温、つまり20度から25度という温度が、細菌が最も好み、最も活発に活動できる、天国のような温度だからです。さらに、解凍時に出るあのドリップ肉汁には、タンパク質と栄養分がたっぷり含まれています。細菌にとっては、これ以上ない最高級のビュッフェが用意されたようなものです。温度も良く、餌も豊富、だから狂ったように増殖するのです。さらに危険なのは、表面は完全に解凍されているのに、内部はまだ凍っているという状態になりやすいこと。そうなると、調理時に中まで十分に加熱されません。表面は焦げているのに、中身は生焼けということになります。その生焼けの部分に残った細菌が、そのまま私たちの体内に入り込むのです。実際に2023年夏、新潟県の飲食店でこのような事件がありました。冷凍の魚介類を室温で解凍し、十分に加熱しなかったため、集団食中毒が発生しました。80名以上が食中毒にかかり、残念ながらお一人の高齢者が敗血症ショックで亡くなられました。厚生労働省がなぜ室温解凍を禁止しているのかお分かりいただけたでしょうか。では、どのように解凍すべきでしょうか。最も安全で最も美味しく解凍できる方法は冷蔵解凍です。夕方に調理する肉があるなら、前の日の夜かその日の朝に冷凍庫から取り出し、冷蔵庫に移しておいてください。そうすれば、1日かけてゆっくりと解凍され、細菌の繁殖も最小限に抑えられます。なぜなら、冷蔵庫の温度は0度から5度の間だからです。この温度では、細菌の動きは非常に遅くなります。1日かけて解凍されますが、その間、細菌はほとんど増えません。急いで解凍する必要がある場合は、流水解凍をしてください。肉をビニール袋に密封して水が入らないようにし、冷水に20分ほど浸しておけば、ほとんど解凍されます。なぜ流水でなければならないのでしょうか。溜まった水に浸しておくと、水温が徐々に室温に近づき、細菌が増殖する可能性があるからです。しかし、流水は常に冷たいので安全です。電子レンジの解凍機能も問題ありません。多少、加熱ムラができてパサつく可能性はありますが、室温解凍よりはるかに安全です。
絶対にやってはいけないのは熱湯に入れることです。表面だけが加熱される一方で、内部の細菌はかえって増殖する可能性があります。4つ目です。冷凍庫の温度を適切に管理せず、頻繁に扉を開ける習慣です。皆さんは、ご自宅の冷凍庫の温度が何度かご存知ですか？おそらく、ほとんどの方がご存じないでしょう。私も知りませんでした。ただ、冷凍庫だから冷たいだろう、と漠然と思っていただけです。しかし、この温度管理が適切でないと、冷凍庫が細菌の培養基になる可能性があります。厚生労働省や食品安全委員会では、冷凍庫の温度をマイナス18度以下18に保つよう強く推奨しています。なぜ、特にマイナス18度なのでしょうか。京都大学の鈴木名誉教授の話によると、実験室で細菌の活動を完全に停止させるには70度から80度が必要だそうです。しかし、家庭用冷蔵庫ではそこまで下げられません。18度というのは、現実的に細菌の活動を最大限に抑制できる温度なのです。この温度では、細菌はほとんど動けません。ほぼ冬眠状態になります。しかし、これが15度まで上がると、細菌は少しずつ動き始めます。10度では、さらに活発になります。ゆっくりではありますが、毒素を作り出すことができてしまうのです。問題は、私たちが冷凍庫の扉を頻繁に開け閉めすることです。消費者庁が実験した結果を見ると、本当に衝撃的です。冷凍庫の扉をたった6秒間開けるだけでも、内部の温度は急激に上がります。そして、その上がった温度を再び18度まで下げるのに、なんと30分もかかるというのです。皆さんは、1日に冷凍庫の扉を何回開けますか？朝に食パンを取り出す時に1回、昼食の準備中に1回、夕食の準備でまた1回、夜にアイスクリームを食べようと1回、最低でも4回は開けますよね。ご家庭によって1日に10回以上開けるところもあるでしょう。では、どうなるでしょうか。1日中、冷凍庫の温度が上がったり下がったりするのです。18度だったかと思えば、10度近くまで上がり、また下がり、また上がる。その合間に、細菌がちらっと目を覚まします。少し目を覚まして、毒素を少し作り、また眠りにつく。また目を覚まして、毒素を作り、眠りにつく。これが1日4回なら、1週間で28回です。1ヶ月で120回、1年で1460回も繰り返されるのです。最初はごく微量です。目に見えず、匂いもありません。しかし、時間が経つにつれ、少しずつ蓄積されます。まるで通帳にお金が貯まるように、ただし、これはお金ではなく、毒素が蓄積されるのです。そして1年後、先ほどの東北での事件のように、致死量に達するのです。実際に2024年夏、埼玉県のあるご家庭でこんなことがありました。冷凍庫の温度計を確認してみると、12度だったそうです。18度ではありませんでした。なぜそうなったのか、冷凍庫に物をぎゅうぎゅうに詰め込んでいて、さらにドアを1日に10回以上開けていたそうです。そのため、温度が適切に維持されなかったのです。そのご家庭では、1年以上保存していた冷凍餃子を食べ、家族全員が食中毒になりました。幸い重症ではありませんでしたが、2日間、ひどく苦しんだそうです。では、どうすればよいでしょうか。第一に、冷凍庫用の温度計を1つ購入してください。最近では1000円台でも購入できます。冷凍庫内にかけておき、週に一度は確認しましょう。18度以下かどうか。もし温度が高いなら、冷蔵庫の設定をさらに下げたり、修理を依頼する必要があります。第2に、冷凍庫のドアを頻繁に開け閉めしないでください。これが最も重要です。一度開けるときに、必要なものをまとめて取り出しましょう。何がどこにあるか、事前に把握しておけば、ドアを開ける時間を減らせます。私は、冷凍庫のドアに配地図を貼っておきました。左上に狂い、右上魚類、左下冷凍野菜。こう書いておくだけで、ドアを開ける時間がぐっと減りました。第3に、冷凍庫は 70% だけ満たしてください。詰め込みすぎると、冷気が循環できません。すると、温度が均一に保てません。奥は冷たいのに、ドア側は暖かい、という状態になるのです。第4に、熱い食品は、絶対にそのまま入れないでください。完全に冷ましてから入れなければ、冷凍庫全体の温度が上がってしまいます。他の、安全だった食品にまで影響が及んでしまいます。5つ目です。
脂っこい食品を冷凍庫で長く保管する習慣です。豚バラ肉やカルビ、サバやサンマなどの青魚、たくさん凍らせておきますよね。スーパーでセール時に大量購入して冷凍庫に保存しておくと本当に便利です。しかし、こうした脂っこい食品は冷凍庫の中でもゆっくりと腐敗していくという事実をご存知でしたか？酸化と呼ばれる現象です。油が空気と接触して変質してしまうのです。皆さん、古い食用油の匂いを嗅いだことはありますか？特有の油臭い不快な匂いです。それがまさしく酸化した油の匂いなのです。冷凍庫だからといってこの反応が完全に止まるわけではありません。18度でも非常にゆっくりではありますが、酸化は進行し続けます。特にサバや豚バラ肉などに含まれる不飽和脂肪酸は空気中の酸素と非常に反応しやすいのです。酸化した油脂はどうなるのでしょうか？第一に過酸化脂質という有害物質が生成されます。これが私たちの体内の細胞を攻撃します。老化を早め、がんのリスクを高めます。第2に悪玉コレステロールが増加します。心血管疾患のリスクが高まるわけです。第3にビタミン A、D、E といった脂溶性ビタミンが破壊されます。せっかくの栄養価が低下してしまうのです。厚生労働省が定めた冷凍保存期間を改めて詳しく見てみましょう。加熱していない生の魚は最大2ヶ月から3ヶ月、これは脂肪の少ない白身魚が基準です。サバなどの青魚は2ヶ月が限界です。肉は6ヶ月まで大丈夫と言われますが、これは純粋な赤身肉が基準です。脂の多い豚バラ肉やカルビは3ヶ月から4ヶ月以内に食べるのが良いでしょう。ハムやベーコンなどの加工肉は2ヶ月が限界です。では、どうすれば良いでしょうか？第一に、冷凍する際に空気をできるだけ抜いてください。酸化は酸素との反応ですから、空気を遮断すればはるかに長持ちします。真空パック機があれば最適です。ない場合は、ビニール袋に入れ、空気を手でギュッと押し出して密封してください。ストローで空気を吸い出す方法も有効です。第2に、必ず正確な日付を記入してください。10月といった大雑把な書き方ではいけません。2025年10月23日と書くのです。第3に、保存期限が切れたら、惜しくても捨ててください。匂いを嗅いで、少しでも油臭い生臭いと感じたら、それは危険信号です。すぐに捨ててください。第4に、冷凍する前に、キッチンペーパーで水分を完全に拭き取ってください。水分があると、酸化がより早く進行してしまいます。6つ目です。冷凍庫を掃除しない習慣です。冷凍庫は冷たいから細菌なんていない、そう思うでしょう。私もそうでした。だから冷蔵庫を購入してから3年間、冷凍庫は一度も掃除しなかったんです。冷蔵室は時々拭いても、冷凍庫まではなかなか手が回りませんでした。しかし、冷凍庫にも細菌は生息します。それもかなり多く、リステリア菌やシュードモナス菌などの低温性細菌です。これらの細菌は10度以下の低温でも生存可能です。中には氷点下でも活動できる種類もいます。特に問題となるのが肉や魚から出る血の汁ドリップです。肉を冷凍庫に入れるとき、ビニールの包装が完璧でないと血の汁が少しずつ漏れてきます。その汁が冷凍庫の底に流れ落ちて凍りつきます。皆さん、今、冷凍庫の底を見てみてください。赤黒い氷が凍りついていませんか？それがまさしく細菌の家です。血の中にはタンパク質と栄養分がたっぷり、細菌にとっては最高の餌です。そこに細菌が集まって増殖し、毒素を作ります。そして、交差汚染が起こります。交差汚染とは、ある食品の細菌が別の食品に移ってしまうことです。例を挙げましょう。冷凍庫の底に鶏肉の血が凍りついています。そこにサルモネラ菌が生息しています。ところが、その上にアイスクリームを置いて取り出します。アイスクリームの容器の底にサルモネラ菌が付着します。そのアイスクリームを食べるとき、手で触ることで菌が口に入るのです。実際に2022年、福岡のあるご家庭でこんな事例がありました。冷凍庫を1年以上掃除していなかったところ、夏に家族全員が食中毒にかかったのです。原因を調べてみると、冷凍庫内で交差汚染が起きていました。肉の汁にいた細菌が冷凍フルーツに移り、
そのフルーツでスムージーを作って飲んだためでした。では、どうすればよいでしょうか。少なくとも、月に一度は冷凍庫を掃除してください。面倒かもしれませんが、家族の健康のために、必ず言ってください。掃除の方法を詳しくお伝えします。1、冷凍庫の食品をすべて取り出し、発泡スチロールの箱などに保冷剤と一緒に入れます。2、冷蔵庫の電源を切るか、冷凍庫の設定温度を上げ、氷を溶かします。30分1時間。3、溶けた水は乾いた布で拭き取ります。4、重曹を水に溶かし水 1L に大さじ1杯、隅々まで拭き取ります。重曹は殺菌と消し臭の効果があります。5、きれいな水で固く絞った布でもう一度拭き、最後に乾いた布で水分を完全に取り除きます。6、完全に乾いてから食品を戻します。この時、古いものは思い切って捨ててください。7、今後は肉や魚を入れる際、ビニールを二重に包んでください。汁が漏れないようにするためです。最後に、7つ目、これは冷凍庫ではありませんが、冷蔵庫に関する重大な警告です。冷蔵庫に入れると逆に毒になる食品があるのです。1、じゃがいもを冷蔵庫に入れると、でんぷんが糖に変換されます。その状態で高温調理揚げる炒めるを行うと、アクリルアミドという発がん性物質が生成されます。2022年の慶応大学医学部の研究によると、冷蔵保存したじゃがいもで作ったフライドポテトから、常温保存のものより10倍も高い数値のアクリルアミドが検出されました。2、玉ねぎを冷蔵庫に入れると湿気でカビが生えやすくなります。玉ねぎに生えたカビもアフラトキシンを作り出す可能性があります。玉ねぎは風通しの良いネットに入れて常温保存してください。じゃがいもとは離しておきましょう。互いに腐敗を早めてしまいます。3、ニンニク、特に皮を剥いたニンニクを冷蔵庫に入れるとアリシンという重要な成分が急速に破壊されます。2022年のある研究では、わずか3日でアリシンの 60% 以上が消失したそうです。アリシンはニンニクの核心成分、抗菌作用、血圧調節、免疫力強化の効果が失われてしまうのです。丸ごとのニンニクは常温保存、皮を剥いたものは冷凍保存が適しています。4、トマトを冷蔵庫に入れると、リコピンという強力な抗酸化成分が失われます。2021年のある研究によると、冷蔵保存でリコピンが最大 60% も減少するそうです。トマトは常温で追熟させ、真っ赤になってからすぐに食べてください。5、バナナ、冷蔵庫に入れると、皮が急速に黒く変色します。それだけでなく、ビタミン C が急激に破壊されます。常温で吊るして保管してください。6、パンを冷蔵庫に入れると、でんぷんの劣化が最も早く進みます。パサパサになります。2計3日以内に食べるなら常温、それ以上保存するなら冷凍です。冷蔵は最悪の選択です。7、蜂蜜は本来、腐らない食品です。常温で直射日光を避けて保存してください。さあ、皆さん、今日7つの危険な習慣をすべて確認しましたね。覚えていますか？東北の秋祭り、7人が病院に運ばれ、1週間以内に全員がこの世を去りました。おばあさんの幸子さんもそのお一人でした。もし幸子さんが古い冷凍食品は危険だと知っていたら、7人の大切な家族が今も一緒に笑いながら生きていたことでしょう。しかし皆さんはもう違います。今日この動画を最後まで見たからです。何が危険なのか正確に理解されましたよね。ではこれから何をすべきでしょうか。第一に、動画が終わったらすぐに冷蔵庫へ行ってください。冷凍庫の扉を開け、食品一つの日付を確認してください。あまりにも古い食品があれば惜しくてもすぐに捨ててください。ああ、もったいないと思ってはいけません。皆さんと家族の命より大切な食べ物などこの世にありません。第2に、解凍した肉の再冷凍を今日からきっぱりとやめましょう。これから葉肉を買うとき、一度に食べる分だけ小分けにしてから冷凍してください。少し面倒かもしれませんが、家族の健康のためです。第3に、室温解凍はやめましょう。朝、肉を取り出して食卓にそのまま置かないでください。前の日の夜に冷蔵庫に移すか、急ぎの場合は冷水に浸して解凍してください。第4に、冷凍庫用の温度計を1つ購入してください。そして、
18度以下になっているかを確認してください。そして扉を頻繁に開け閉めしないこと。第5に、3ヶ月ごとに冷凍庫を掃除してください。カレンダーに印をつけておきましょう。年に4回だけ行えば十分です。第6に、じゃがいも、玉ねぎ、にんにく、トマト、バナナは冷蔵庫から出しましょう。この5品は常温保存の方がずっと安全で栄養価も高くなります。これだけ行えば大丈夫です。難しくありませんよね。皆さんのその小さな実践が家族の命を守ります。そしてこの情報はあなただけが知っていてはいけません。どうか周りの大切な方にお送りください。ご兄弟、ご姉妹にも共有してください。親しいご友人やご近所の高齢者の方にも伝えてください。今、この瞬間も日本の数百万の家庭で古い食品を冷凍庫に保管し、解凍後に再冷凍し、室温で解凍しています。皆さんがこの動画を一つ共有するだけで、誰かの命を救えるかもしれません。あの東北のおばあさんのような悲劇が二度と日本では起きないようにできるのです。そして、もしまだチャンネル登録をされていないなら、今すぐ登録ボタンを必ず押してください。来週は、さらに重要なシニアの命を守る情報をお伝えするからです。いいねもお願いします。通知設定をすべてにしておけば、次の動画を見逃すことがありません。そして、コメントで教えてください。今日の動画を見て、冷凍庫で何年も放置されていた食品を見つけましたか？どれくらい古いものが出てきたのか、コメントに残していただければ、次の動画制作の参考にさせていただきます。また、もし周りに冷凍庫が原因でお腹を壊した方がいらっしゃれば、そのお話もコメントで共有してください。皆さんの経験が他の方々の大きな助けになります。最後にお伝えします。本日お伝えした情報は、すべて科学的研究と公的機関の資料に基づいています。しかし、この動画は医師の診察に代わるものではありません。もし食中毒の症状がある方や健康に異常がある方は必ず病院に行ってください。この動画はあくまで予防のための情報です。皆さんの健康は一度失うと取り戻すのは難しい。しかし、守ることは思っているほど難しくありません。今日のように少しだけ関心を持ち、少しだけ実践すればよいのです。冷凍庫の扉の前に今日学んだ内容をメモ用紙で貼っておきましょう。1年以上は禁止、再冷凍は禁止、室温解 TOFF 禁止。この3つを守るだけで皆様のご家族は安全です。私は皆様の健康な明日を心から応援しています。皆様、どうかお元気で、ご家族皆様、どうかお元気でお過ごしください。ありがとうございました。